三浦瑠麗氏の旦那さんは太陽光の再エネ事業でですね、会社を飛躍的に成長させているんですね。もともとドイツのセイフレイというですね、再エネの大手に勤めておりまして、その日本の支社長をやっていた人物なんですね。ですから太陽光の事業に関しては非常にこの経験豊富ということで、そして会社を伸ばしてきました。で、この旦那がそういう再エネ事業をやっているということなんですが、三浦瑠麗氏は菅政権の時のですね、成長戦略会議、ここをですね、竹中平蔵とかアトキンソンとかがいた、この会議に有識者委員として選ばれて、そしてその会議の場で太陽光推進の発言をですね、積極的にしていたということなんですね。ですから、ここは利害が一致しているということなんですよね。